どうもです。の遊びチャンネルの講師でございます。またね、ちょっと野営生活をスタートしていこうかなと思って、今日はタープなんですけども、今、フィールドに来てます。だいぶね、冷えてきて寒いんですけれど、焚き火あればね、まだどうにか耐えれる寒さですよね。今日はね、和歌山の、お酒、キッドをいただいてます。日本酒ですね。それではね、しばらく、皆さんには焚き火とランタンの炎を楽しんでもらおうと思います。